こんにちは、隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はジョシュ・タトフィの代表曲の一つ、プアキエレを取り上げたいと思います。キエレのお花っていうのは、日本だとクチナシと呼ばれている白くて香りのいいお花ですけども、ポリネシア一帯にも自生している花なんですね。早速1番の歌詞を見てみたいと思います。まず私が訳したものをちょっと読んでみたいんですけども、日の光を浴びて花は咲き誇り、大地は雨の恵みでもって命を育む。そうして花開く麗しくも大切なキエレ。その甘い香りが今ほのかに香っているのを感じながらあなたを思うのです。そんな風に訳してみました。モハラマイかプアイから、モハラマイ、こう花がこう開きつつあるのをその気配を感じてるんですね。胃から太陽に照らされてお花が目覚めたように花開く。オラ農家あいないかうわ。オラっていうのは人間だと健康であるっていうような時にも使いますけども、命とか生き生きしているとか生命力に満ち溢れてる感じがする言葉ですよね。あいな、大地が生きているというか生かされている。何によって生かされているのかというと、イカウは雨によってですね。雨が大地を潤すことによって、お花も含め生きとし生けるものが命を与えられていると。クープはキエレ何へ、ここで自分の大切なそのキエレの花に呼びかけているんですね。誰かをイメージしながら歌っていると思われますが、あらおなおなマープーネイ、こうはあなたのですね、あなたのあら香りが、おなおなかぐわしい香りがマープーネイ、おネイっていうのは今ここっていう意味があって、今そのキエレの花の香りが風に乗ってやってきた、そんな情景が歌われてるんですね。こんな風に大切なある人のことをキエレの花に例えて歌われているメレなんですけども、誰のことをイメージしているのかっていうところで全然意味合いが変わってくるんですよね。そのあたりをレクチャーではじっくりハワイ語を味わいながらお話ししてみたいなと思ってるんですけども、近々岡田博さん、マウイ島で行われたハワイアンファルセットコンテストで受賞されてる方なんですけども、岡田さんとですね、一緒にズーム講座をすることになっています。岡田さんがウクレレと歌で、私がハワイ語の解説と、そういう役割分担でズーム講座をすることになっています。ズームのキャパの問題があるので、そろそろ定員いっぱいかなっていうような状況になりつつあるんですけれども、よかったら岡田さんとのコラボのレクチャーの方もチェックしていただけたら嬉しいです。メレ読むためのハワイ語ミニ講座終わります。